みなちです。みなち、なんか可愛かった。今ちょっとごめん、本当にごめん。あ、女の部分でだよね、久々。私は現在チャンネル登録者数が47万人なわけです。で、夏が終わるまでに、まあ、8月終わるまでかなに50万人にちょっと達成したいなっていう欲っていうのがすんげーふつふつと湧き出てるわけですよ。で、50万人達成したら自分何したいかなと思ったら、まあまず調子乗りたいな、まず調子乗って室内でサングラスはかけて、で、夜道でもサングラスかけて、で、あ、夜道でサングラスかけたらこんなにも視界って悪いんだってことに、そこで初めて気づいて、あまりのなんか視界の悪さに苦しみたいんですね。いや、50万人達成するために私これから何をすればいいかなって考えた時に、もっと私自身に興味を持ってくれる人間を増やすべきかなって思ったんだけど、みんなどう思う？ねえ、うん、あ、洋服汚っ。あ、なんかおっぱい触ってるみたいになってんじゃん今。ということで、今日は50万人達成を目標とした、まあ、自己開示質問コーナーやっていきたいと思いますので、皆さんどうですか？楽しみでしょ？それでは行きましょう。今手のひらから何の匂いがしますか？うん、オッケー、任せて。ニナニちゃんは結婚願望ありますか？あと、すっごくいい匂いしそう。結婚願望は正直今のところ皆無です。あと、匂いに関してなんですけど、私は正直すごくいい匂いです。この間も年下のなんか男の子と遭遇した時に、え、ごめん、いい匂い、え、めっちゃいい匂いって言われたので、うん、もっとかけ、もっとかけ、うん、よかぞよかぞ、うん、一番よって言いました。うん、気持ち悪がられました。しかし、私の放ついい匂いっていうのは人工的に、まあ、意図的に作り出した匂いなので、私の匂いじゃないわけです。じゃあ本当の私の匂いは何ってね、聞きたいでしょ。そうですよね、母に先日言われました。今日あんたは体育倉庫の匂いのすんで、うん、だからまあ本当の私の匂いは体育倉庫と思っていただければ幸いですすいません。 あと手のひら変わるね最低やろ体体育倉庫、手のひら変わるんで、頭皮粘土よろしく、それが好き座右の銘教えて、ニナに。人にされて嫌なことは絶対に私にするなよ、お前たち。まあ私はするけれども、ですかね。ニラニちゃん的襟足の長い男の沼から抜け出す方法を教えてください。はい、ありがとうございます。手段は2つですね。1つはその男性の邪魔くさい襟足をですね、相手にバレないようにまず舐めますと、あ、ねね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 ってして、数分放置してくださいます。で、数分放置した後に嗅いでみてください。めっちゃ臭いはずなんですよ。臭いのはお前の唾が原因なんですけど、でもそれにしたって、うわ、こいつの襟足臭っていう感想になるわけですよ。今こいつ襟足臭ってなるわけですよ。それで冷めれますっていう、はい、で、2つ目が襟足をまずバリカンで突然剃ってください。その後ここの、ここ見てください。コボちゃんみたいになってますから、あ、なんやこいつコボちゃんやったぞ、だる、うん、これで冷めれます。どちらを取るかですよね。唾行くかコボちゃん行くか。なんで再現の時の男毎回ケンスケなの？私はよく茶番劇を行う時、ケンスケケンスケバリヤバカ、バリヤバカ、タラバリヤバカっていう、ケンスケっていう言葉をよく乱用するんですね。理由といたしましては、実ははっきりしていて、知り合いにケンスケがいないからなんですよ。この茶番劇で知り合いの名前とか出すと、まあ、喜んでいただけて、まあ、それは嬉しいんです。だけど、なんかね、ちょっとそこでね、別に俺の動画で出てもいいけどね、みたいな感じ、ちょっとなんかあれと、言葉を、オブラートに隠さずに言うと、厄介最近女出したのいつ？動画外でもこんな基人だと思ってます？やとしたら節穴っぷりの子を使うぞ、目の目の節穴っぷりの節穴の鬼アホ。生理的に無理な男の人と仕事で関わる男の人以外の男の人の前じゃ、私は正直言っていいですか、普通に女出しますよ。はい、しこたま、しこたま女出してますよ。なんなんすか、え、はじめましてこんばんはってね言って喋る男の人とかに、全然屈託のない笑顔とかすんごい並べてますよもうえっつって、え、関東や美味しいっつってますよ、こっちだって。そう、特に私は YouTuber だと知らない男の人とはじめましての場でお話しするときとか、ごめんけど私はチャンスって思ってるから、常にドリームチャンスって私の中のザ・クイズショーの桜井翔が言うんだから。ニナニの原動力って何？まあ本来ならここでね、私原動力、いや金っすね普通にとか言いそうじゃん、キャラ的に。けど綺麗事抜きで、私この仕事を頑張れてる原動力とか理由ってお金じゃないんですよ。確かにお金は大事だと思うし魅力的やなと思います。だけど私今までの人生をこう振り返った時に、お金のために何か頑張れたりしたことが一度もないんですよ。じゃあ私の原動力って何なのかなって考えた時に、自由だなって思ったんですよ。エレンみたいなこと言ってるけどマジでそうなの。今までの人生、これをやれば
ればお金が稼げるよとか、これをやればプラスになるよとか、そういうどう考えても美味しい状況が目の前に転がってることがあっても、そこに自由とか、まあ、自分にとっての楽しさを見出せそうにないのであれば、全部拒否してきてるなってことに私最近気づいて、でこれちっちゃい頃から私はそうなのさ。損することも多い性格だなって思ったの、自分って。だけどそこで損してもいいなって思えるの、どうでもいいと思っちゃう。だから一生自由と楽しさを原動力として生きていくんだと思います、死ぬまで。で私今こう YouTube やってるじゃん。 YouTube でってなんでやってるかっていうと、自由で楽しいからやってるのね。だから私がいつかこの仕事を辞める時が来るっていうのは、それは多分自分がこの仕事に楽しさとか自由を見出せなくなった時だと思うのね。お金をもらえる状況にその時あったとしても、自由さと楽しさがなければ私は辞めてしまうと思う。それかも辞めるときはあれだね、ここが楽しくなくなったわけじゃなくって、他に楽しさと自由さを見つけてしまった、まあその場合だよね。まあでも今は皆様のおかげで本当にもう自由で楽しくも適当にやらさせていただいてますので、本当にね。だからまだまだ末永くお付き合いしていただければなと思います。はい、深い話でした。あそこが餃子の皮みたいなもので包んであるんですが、どうしたらいいですか。長崎の雲龍亭に行って、すいません失礼します、新メニュー一口餃子として僕をデビューさせていただくことは可能でしょうか、で直談判しに行けばどうかなって。うん。初体験何歳だったの。16歳。身長何センチですか。最後に測ったのが163センチなんだけど、他のね163センチの人とこう並んだらね、なんか明らか私がでかいのよ。だから多分伸びとる、いまだに。わからん、164か5やろ。もし男性器と女性器でどっちもついてたらどうしますかどうしますかって面白いね。ボリを喜ぶことは確かかなって。うん、そこは確実よ。ほんでまああれだな、ゾロみたいに二刀流煮出しっつって同時におしっこを出して遊ぶキモ自分。兄貴の好きなとこトップ3。ああそうですね、私はね1個上に兄貴がいます。3位は男の子にウケるネタをこいつのおかげで習得できたっていうとこですね。これ YouTube において私正直かなり助かってて、私がドラクエネタ、漫画ネタ、格闘技ネタとかあらゆる部門においてある程度の引き出しがある理由としてはこいつの存在があるんですよ。2位はやっぱあれだね、独特な笑いのツボが合う、なんかどう考えても誰も笑わんやろみたいなところで私ちょっと面白いと思って笑っちゃうみたいなことがよくあるんですね。でそういう時に大体パッて兄貴の方を見ると兄貴も笑ってるんですよ。今考えたら本当に最低すぎるエピソードがあるんだけども、これ言っていいかな、怒られないかな、みんなに。小学生の時にひいばあちゃんが亡くなって、亡くなった人って鼻に詰め物をするので、白い詰め物を。当時の私本当に今考えれば本当に反省すべきことなんだけど、その詰め物がなぜかすっげーもう壺に入っちゃって、笑っちゃいかんとでも思うというかさ、ほっぺたぐー噛んで噛んだ状態でお兄ちゃんのほっぱって見たら、お兄ちゃんその2倍くらい笑いよって、涙出るぐらい笑っちゃってさ、で親からむちゃくちゃ怒られて2人部屋から追い出されたっていう、そういうことがありましたね。すいません。1位はメンタルを鍛えられた、ここですよね。兄貴と兄貴の友達に相当メンタル鍛えられましたよ。市民プールとか兄貴と兄貴の友達と私で行くじゃないですか。でその時に鬼ごっこしようって言われてじゃんけんするじゃないですか。じゃんけん仕組まれてるんですよ。で私鬼になっちゃって、でプール内を探してる間に家に帰られるとかありましたし、よくあったんですよ。あと人の家の屋根に登ってて、いや怒られるようなことばっかしてる。人の家の屋根に登っててね、不法侵入、不法屋根ですよ不法屋根しててそしたら見つかっちゃって家主にわーって思って、そしたらあいつらだけ隠れたの、こっそり逃げたので、私だけ家主にクソ怒られたりとかね。殴り合い蹴り合いとかももう日常茶飯事で、もう勝ったことがない、正直自慢ですけど。一回金的して勝ちましたけど、まあでもその後ボコされたけ負けか私は体型維持の秘訣、これはもう動く、これだけ聞かれるレベルで食べるんです。だからものすごい量の運動をしてますと。この前とか食べ過ぎたからウォーキングを3時間半した後に30分筋トレとかしましたからね。計4時間やってるんですよ。病気でしょ多分。ニナニちゃんはどうやってそんなに面白くなったんですか。うおーこれはなんだ、ゲップだよね、おそらく。だって臭むの。実際今モテますよね。はい、ビビームスとか行った時とか、なんか男性店員とこの間も目合ったし、だからとか私のこと好きかなって思って、でなんか香水もたくさん降ってたから、そのダンスペインの横をこう擦って、かわいらしくこう擦っていい匂いだろってアピールはしてやりましたよ香水何ぶちまけて男誘惑してますか。はいはいはい、まあ、先ほどね言いましたけれども、クロエちゃんか、最近で言うとディプティックのドソン。最近はずっとドソン使ってるね。LINE をしてんだけどね、LINE をしてんだけど全然男引っかかってくんねえから、効果は今一つのようだ。でもこれドソンが悪いんじゃなくて、多分私が悪い。私が気持ち悪いのが悪かったかもしれないよねって思いつつ、次の回と言っていいっすか。部屋に村主以外の男の人来た？あ、北には来た。けどマジの友達とかです。
あ、そしたら男女の友情なんて成立しねえだろ、お前なんかあっただろうってね、思う人いるでしょう。安心してくださいと。私は何か何かしらの間違いで何かあってもおかしくないよ。だって私はお前を異性として見てんだからね、みたいな男の人を家に開ける際っていうのは必ず必ず二人きりでは上げさせません。すごいでしょ、ガードの硬さにね、我ながらすんで引くもん。今まで出会った一番忘れない男、基本的には私は私と仲良くしてくれた男の人は全て忘れられないですからね。今まで忘れられない男ってさ、私ね、もう新規の人なんていうのみんな忘れられないよね。そんなこと言ったら本当に今まで好きになった人、今までこう私と関わってくれた人全員忘れられないですよ。カープ来てくれたの素直に感謝。うん、おい、誰が秋山翔吾やって寝とるよな。大橋風にも寝とるやろ。松坂桃李にも似とるやろ。吉村知事にも似とるやろ。うん、全部男やっかって。誰か一人なんか仲とや、女は。初体験の時、背中の毛などの処理どうしてましたか？これからも頑張ってください。ボボボボボボボのままでしたね。ねねねちゃんのインスタ、バカイケメの先輩がいいねしてて嫉妬しました。そっかそっか。だからなんか、眠くね。なんか、眠いよね。俺すっげえなんか、眠くなってきちゃってさ。なんかその先輩の家の住所とかわかる？なんか眠いからちょっと今日そこで泊まっちゃおうかな。別なんもないよ。一番最近した妄想は彼氏がまず彼氏を捏造するところから始めばいけんとけど、こっちは私はもう YouTube でもめちゃくちゃこう正直リアコが増えてきてるとね、ああ妄想ね、増えてないよ実際は増やしていこうかなって今後の企みあるよ。うん、けどまあ妄想上ではめっちゃリアコを許した。もう視聴者の、まあ、9.5 割リアコ。もう男女を問わず。で、私は動画内でさ、この彼氏がおるってことは公言せんって言っとるけんが。で、公言しとらんけんが、彼氏は、こう、まあ、そのね、それは仕事だからしょうがないって思っとるけど、まあ、モテるけん自分が。いいなのよ。心配だもん、公言ぐらい取らないのかな、みたいな感じで。けど男の人ってのはプライドがあるから、やっぱりこう、平気なふりとかしちゃうんだよ。でもお酒を飲んだ時に本熱なほろっとこぼれちゃうもんでしょ。皆さんどうなの？みなみ、俺が本当に何も思ってないと思ってるわけ。ふわーってもう獣、こっから獣か、こっから獣スイッチをお願いしますね。強引にこうキャッてしてあのチューするってちょやめてとか言いたいよね。でそしたらあっちは嫌だやめないでキッて、うん、よう言うたって。心の中ではね、心の中ではあのうん、よう言うた、やめるな、絶対にやめるな、その調子だって思っとるよ。思っとるけれども、この流れ的にはね、流れ的にはちょっとやめてってそう思いやがるけど、やめてって言うさねえまあ最近はその妄想一択で行かせていただいてますけれども、うん、どうですか、病院に行った方がいいんですかね、これ私は。まあこの動画を見てね、うん、お前は気持ちが悪い、お前は一回医者に見てもらった方がいい、いやけどお前はやっぱり面白い、いやけどお前はやっぱり、うん、可愛い、あお前のこと好き、まあ、これからも活動楽しみにしている、応援したい、支えたい、見つけたい、まあ、そういう風に思っていただけた方はね、本当に本当にチャンネル登録よろしくお願いします。自分この夏本当にあのやる気あのみなぎっとりますよ。これ見てください、あの二の腕もあのなんか鶏ガラみたいになってますけど、あの本気でやってますから、こっち見てくださいよ、ほらほら見てくださいよ、どうですかチャンネル登録します。何でもするから、インスタはしたから、チャンネル登録。